ヘイヘイ、すぐはるです。今回は公式テニスバボラのエクサルトというガットについて解説していきます。競技者向けマルチファイバーとして登場したエクサルト、この動画を最後までご覧いただけたらあなたの次の張り替え候補となること間違いなしということで、最後までご覧いただきたいと思います。それでは行ってみましょう。はい、では解説していきます。こちらバボラのエクサルトと、言うんですけれども、まずですね、商品のスペック、これをお話ししていきます。はい、こちらお値段定価3600円です。はい、3600円プラス税なんですが、これはマルチフィラメントの中では、若干高めかなっていう感じの印象ですね。で、太さは125と130の2種類。そしてカラーはホワイトのみと、2023年9月現在ですけれども、こちらナイロンガットなんですね。ナイロンって何なのっていう方もいらっしゃると思いますので、少し解説しますと、ガットにはナイロン素材、ポリエステル素材っていう大きく分けて2種類あるわけなんですが、ポリエステル素材というのはプラスチックみたいに硬くて飛びにくい、だからこそしっかりと振っていかないと飛びにくいというガットなんですけれども、ナイロンガットというのは柔らかい、しなやかなので楽に飛ばしやすいというところが個性になっています。で、ナイロンガットの中でも実は大きく分けて3ジャンルあるんですけれども、マルチガット、そしてモノガット、そしてモノマルチガットという3つのジャンルがあるわけなんです。これ構造によって違うんですけれども、今回のエクサルトはマルチガットということで、細い糸をギュッと束にして一つのカットを作っているというのがマルチフィラメント、マルチガットというジャンルになります。はい、で、このマルチガットの特徴としてはすごく柔らかいんですね。細い糸をたくさん使っているというところがあるので、すごく柔らかくてボールをグッとこう持ちやすい、はい、食いつくとかホールド感があるっていうんですけれども、ボールを打った時にグッとこうね持ってくれるような感覚があって、フワンと飛んでいくっていうのがこのマルチガットの特徴です。なので少ない力で、ボールが飛びやすい、ガットのアシスト力フワーンっていう感じで飛ばしてくれる力がありますので、楽に飛ばしやすいという特徴がある一方で、食いついてくれるからこそ弾く力というのがちょっと弱めだなっていうところが、このマルチガットの、デメリットっちゃデメリットになってくるわけなんですよね。っていうところがあります。弾く力が弱いというのは、スピード感が出にくいというところにもつながってきます。はい、でそんな、マルチガットである、エクサルトなんですけれども、じゃあ他のマルチガットとどう違うのというところが、このエクサルトを語るポイントになってきますし、魅力、これがいっぱい詰まっているところでもありますので、これから、特徴をお話ししていきたいんですけれども、魅力をギュッとお伝えしていきたい、でもいろいろお話ししていきたいというところがありますので、分かりやすく4ブロックに、分けてお話ししていきます。はい、まず1つ目が発売の背景、これをお話しして、2つ目がガットの特徴です。はい、そして3つ目が他のバボラのナイロンガットとどう違うの、これを比較してみます。そして4つ目が、じゃあどんな人におすすめなの、これをお話ししていきます。はい、この4つのブロックに分けてお話ししていきます。はい、ではまず1つ目の、ブロックですけれども、発売の背景というところですね。はい、実はですね、このガット打ち出しの、キャッチフレーズが競技者向けマルチファイバーというところなんですね。はい、競技者向けっていうのは何ですっていうことなんですが、
これはおそらくですね、まあ、試合とか出たりとか、あるいはガンガンこうね打っていきたいです、そういう方向けっていうようなあのニュアンスはあるわけなんですけれども、実はですねこのガットの前身となるガットがあったんですよ、はい、ファイバーツアーというガットが、あったんですけれども、これね確か2017年の後半ぐらいだったと思います。廃盤になってるんですよね、うん、これね今でも覚えてるんですけども、僕はあのお店をねあの滋賀県草津市でガット張り替え専門店すぐ春というすぐ春からすぐ春なんですけども、そのお店は2017年10月に開業したんですが、その時ね仕入れたんです。仕入れてラインナップしたっていう記憶があって、そっからしばらくしてなくなったなっていうのを覚えてるんですけども、おそらくそのあたりに廃盤になったんじゃないかなとは思うんですが、こちら、競技者向けマルチファイバーとして、まあ、人気だったんですよね、うん、これはあの人気だったんですが、2010年代ぐらいからこのポリエステルガットというのが、まあ、台頭し始めたわけなんですけれども、その台頭とともにだんだんねこう人気がなくなっていったっていうところが、まあ、廃盤になった理由なんじゃないかなとは思うんですけれども、このファイバーツアーというガットはあの競技者向けマルチファイバーというところで、あのしっかり振っていっても飛びすぎず収まってくれる、安心して振り切れますっていう感じの、ガットだったんですね、うん、ファンもすごく多くて、あの買いだめして貼ってますっていう人も中にはいらっしゃったんじゃないかなというふうに思います、うん、でこちら、はい、前身となるファイバーツアーがあったということなんですが、満を持してですよ、素材とコーティングを見直して満を持して再登場というのがこのエクサルトになるわけなんですよ、はい、一発屋じゃ終わんないぞと、再びのブレイクを狙っていくぞということで、はい、競技者向けマルチファイバーとして再登場したわけなんです、はい、そういったねあのいきさつがあって世に出てきたわけなんですが、はい、じゃあどんな特徴があるのと気になってきましたよね、はい、特徴お話ししていきます、はい、第2ブロックガットの特徴ということなんですけれども、はい、そもそもですねあのマルチフィラメントのガットというのは、まあ、柔らかくて飛びやすいと楽に飛ばしてくれる、はい、その一方で、スピード感弾きこれがちょっと弱まってしまうというデメリットもあったという特徴がマルチファイバー、マルチガットはあるんですけれども、はい、こちらエクサルト、同じマルチガットです。マルチガットなんですが、普通のマルチとは違う部分があります。それはですね、マルチらしい柔らかさとか、あと柔らかいからこそ来る食いつき、玉持ち、これもありつつ、しっかりとした打ちごたえもあるんです。これは他のマルチガットにはあんまりない特徴ですね。柔らかいとやっぱ打ちごたえないじゃないですか、まあ、それがあの、まあ、ポリエステルガットが好きだとかっていう方も打ちごたえが好きっていう方もいらっしゃるんですが、柔らかいとちょっとなーっていう感じなんですよね、そういう方にとってみては、うん、でもこのマルチガットのエクサルト、これはねしっかりとした打ちごたえ、そしてしっかりと打ってるなっていう感じ、打ちごたえ、これをね感じやすいというところが大きなポイントになってきます。でマルチらしいしっかりとした柔らかさ、はい、この柔らかさ食いつきっていうのもありつつですよ、ありつつ弾いてくれる、パーンと弾くというのは、まあ、打った瞬間パーンとこう出やすい、それを弾くというんですけれども、この柔らかさとこの弾きの力、このバランスがいいというのが他のマルチにはないエクサルトの魅力になってきます。弾きがいいからこそスピードあるいはパワー、これが出やすいというところが魅力、個性になってきます。マルチガットというのは柔らかいからこそこのスピードっていうところは、しっかり振っていった時に、あスピード出ないなとか、あパワー伝わんないなっていうのはしっかり振れば振るほど感じやすいところが
マルチガットというものの、まあ、デメリットになるんですが、こちらのエクサルトはそのスピード感、しっかり振っていった時のスピード感っていうのが出やすい、感じやすいというところが、まあ、他にはないんじゃないかな、あまりないんじゃないかなっていうところはねありますね。であとサーブですよね。サーブの時っていうのは結構そのスピード感感じやすいなっていう印象なんですが、まあ、だからといって飛びすぎるっていうことはなく、まあ、収まりもいいんじゃないかなっていうふうな、印象を持ってます。でマルチガット、柔らかくてだからこそこうね、トランポリンみたいなイメージなんですが、柔らかいからこそグッと持ってフワーンとこうね飛ばしてくれるっていうアシスト感、これがマルチガットの、一つの個性でもあるんですけれども、そういったアシスト感もありつつ、しっかり振ってった時でも飛びやすいというところが、非常に珍しい部分ではあるんですけれども、飛びやすくてかつ伸びがいい、ボールの伸びがいいというところが非常にね、これも競技者向けというところがポイントになっていると思います。しっかり振ってた時に飛びやすい、伸びがいいというのは、ガシガシしっかり打っていきたいっていう人がマルチガットに持つ、まあ、不満点、そういうところを解消してくれてるというふうな印象です。これもストロークですよ。ストロークの時もしっかりと感じやすい、深くねボールが返しやすいっていうところはありますね。しっかり振っていった時に伸びがいいので、飛びやすいのでしっかり深く返ってくれるっていうところはありますし、あとボレーですよね。ボレーってこう押し込んでグッとね振っていかないといけないっていう感じはあるんですけれども、このエクサルトに関してはしっかりと飛ばしてくれるので、こう無理な力、力まず打っていける、無理な力入れずに打っていける、これが非常に楽ですよね。なのでストローク中心でシングルスやりますっていう人はまあ、そんなに恩恵は受けないかもしれないですが、これダブルスですよ。ダブルスやる方、前も出ます、で後ろでもプレーします。このオールラウンドでやっていきたいという人は非常に使い勝手がいいんじゃないかと思います。で一方でですね、飛びやすいと、あ、マルチガットらしいなんか抜けた感じ、飛びすぎちゃうんじゃないって思う方もいらっしゃると思うんですが、暴発せずに収まってくれるなっていうところも印象としてありますので、もうパーフェクトなんじゃないでしょうかと思うぐらい、非常にねまとまったガットだなっていうふうにね、思っています。であと、まあ、好みっていうところもありますから、軌道ですよね。弾道、これについてはこう低くズバッというような感じが出やすいと思っていますので、まあ、弾道を上げてゴリゴリスピンかけていきたいですという方はちょっと向かないかと思いますが、フラット気味でこう低くね決めていきたいという方にとっては合ってくるんじゃないかと思っております。まあ、ゴリゴリにはねかかんないかとは思うんですが、マルチガットの中ではスピンはかけやすい方だと思いますので、今まで使ってたガットの中でスピンもちょっと不満だったなっていう方も乗り換え候補としてね挙げていただいてもいいと思います。はい、もう魅力たっぷりですね。もうこのガットをいいところ引き出してお伝えしたいというところはあるんですけれども、じゃあと他のバボラのナイロンガットとどう違うのっていうのが気になってくると思います。僕私他のバボラのガット使ってますという方もいらっしゃると思います。はい、ここで3つ目のブロック、他のバボラのガットナイロンガットとどう違うんですかというのをお話ししていくんですけれども、エクセルですね。はい、バボラのエクセルといえばですよ、マルチガットの代表格に入ってくるようなガットなんですが、同じマルチです、エクセルも。で、エクセルに関しては柔らかさ重視、玉持ち重視ならエクセル、そして、まあ、楽に飛ばすのがいい、楽に飛ばしたいという方もエクセル、こちらがいいんじゃないかなと思います。ま
さに真逆のような個性をしているかなと思うんですが、エクサルトに関してはしっかり振っていった時に飛びやすいと、そして柔らかいんだけど弾きがいいというところが特徴になってきますので、自分がどういうプレーをしたいか、それを考えていただいた上で選んでいただくのがいいと思います。はい。そしてバボラにはブリオというガットもあるんですけれども、こちら面白いガットなんですが、マルチガットにジャンルとしては入ってくるのかなとは思うんですが、細い糸を束にしたそういうブロックが周りに8つあって、真ん中にちょっと大きめな細い糸を束にした、そういう芯みたいな部分があるんですね。全体としてマルチガットっていう感じにはなっているんですけれども、こちらはですね、割とこう腰のある感じが、張りのある感じがしますので、打ち心地としてはエクサルトよりもちょっと打ち心地、打ち応えがあるんじゃないかなっていう風な印象です。なので打ち応え重視ですという方はブリオの方がいいんじゃないかと思いますし、あとこのブリオですね、破格定価2000円、23年9月現在2000円ですよ。コスト重視ならブリオ、もうそんな感じです。値段全然違いますよね。エクサルトが3600円プラス税ですからね。っていうようなコストっていう部分でも、基準において選びたいという方は、ブリオになるんじゃないかなというふうには思います。はい。じゃあバボラのナイロン、ね、違い分かったよという方もいらっしゃると思いますが、じゃあエクサルトは一体どんな人が使ったらいいんですか、どんな人におすすめなんですか、気になると思います。そこで4ブロック目です。はい。どんな人におすすめなんですか、これをお話ししていくんですけれども、こちらエクサルトは競技者向けマルチファイバーということで、しっかりとハードヒットしていきたい、そういう方には、おすすめです。どちらかというと低い軌道でズバンと行きやすいので、フラット系でしっかり叩いていきたい人、そういう人はこのエクサルトを試していただくと合ってくると思います。逆にこうゴリゴリスピンで軌道を上げてっていうのだとちょっと違う感じも出てくると思うんですが、ハードヒットでズバンとスピード感、パワー重視、そういう方はこちらを使っていただきたい。そしてですよ、マルチガット他に使ってますという方もいらっしゃると思うんですが、マルチガットというのは柔らかいからこそゆえ、弾く力、スピード感というのは、しっかり打っていけばいくほど、あ、なんかパワー乗らないな、飛びにくいなって感じやすい、ところではあるんですけれども、その部分を解消していますので、他のマルチ使ってて、あ、スピード足りないな、パワー足りないなという方はこちら乗り換え候補として挙げていただきたい。そして違ったアプローチからも、ね、考えていきたいんですが、ポリエステルガットですよ。はい。硬くて飛びにくいこのポリエステルガット、これを使ってる人の中には、僕もそうなんですが、硬くて飛びにくいと、もうちょっとアシストくださいとだったらナイロンガット使ってねということなんですけれども、ポリエステルガットの内ごたえが好きなんですよ。内ごたえあるの好きなんですが、飛ばしてくださいと、ちょっと甘やかしてくださいという感じはある方もいらっしゃると思います。僕もそうなんですけど、そういう方一度このエクサルト、はい、使っていただけたら、アシスト力強めっていう方が強いんですけれども、内ごたえっていうよりかはね、内ごたえは若干犠牲にしてもいいと、でも内ごたえ少し残ってて欲しくて、飛ばす力、はい、これを欲しいんだという方、一度使っていただきたいと思います。あとはね、ポリエステルガット使ってて楽に飛ばしたいからハイブリッド使ってますという方もいらっしゃると思います。そういう方もね、ぜひね、一度お使いいただきたいと思います。はい、いかがでしたでしょうか。このマルチガットの、デメリットと言われるような部分を見事に
解消してるなっていう印象を持ちます。まあ、スピード出やすいですよ。パワー出やすいですよ。打ち応えありますよ。これはね、一度お試しいただく価値ありですよ。はい。なのでね、ぜひこの動画を見て、よし打ってみようと、試してみようと思った方、一度お試しいただきたいと思います。でも僕私とガットの特徴分かりましたと、打ってみたいとも思いましたと、でも自分に合うか分かりません、そういう人もいると思います。はい、そんな方はぜひ僕を頼ってください。お店をやってますとお話ししましたが、僕滋賀県草津市でガット張り替え専門店すぐ張るというお店をしています。オンラインズーム相談というのをやっていますので、ぜひね、あなたのお話しっかりお聞きして、エクサルトが合うんであればエクサルトをおすすめしますし、他のガットが合うんであれば他のガットをおすすめできますから、ぜひあなたに合ったガット一緒になって探させてください。ぜひよろしくお願いします。概要欄にご案内の URL 載せていますので、ぜひご覧いただきたい。はい。そして滋賀県に住んでいるあなたは、ぜひお店に張りに来てくださいましたら、ご相談できますから、ぜひ自分に合ったガット探したいと思ってらっしゃれば、お越しいただきたい。お待ちしております。はい。そして、この動画、良かったなと思った方、ぜひ高評価ボタン押してください。動画作る励みになります。頑張って必死こいて作ってますから、ぜひ高評価ボタン押していただきたいですし、次の動画も楽しみにしてるよと思ってくださいましたら、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。チャンネル登録してくださいましたら、あなたの役に立つ動画どんどん出していきますから、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。はい。そして、エクサルト使ってますよ。他のマルチ使ってますよ。僕私どんなガット使ってますよ。ぜひ教えてください。コメントに書いてください。そして感想も教えてください。他の方の参考になりますし、僕も知りたいですから、ぜひよろしくお願いします。はい。それでは、こちらで終わりにしたいと思います。また次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。さようなら。